黙らせたマジで。よし、黙らせたわ。黙らせてやったよ。僕の威圧感にビビって逃げやがった。カスどもがよ。はいよ行けって。でも帰ったわ。僕の威圧感にビビってね、逃げました。雑魚だったな、やっぱり。足元にも及ばねえ、僕の。通報しろよ。さすがに通報できない。これ大本、もう、だから、ぶっ潰したから。僕が夜ですよって言って、うるさいって言って、死ねおたさくやろうって言って、ぶち殺すぞって大声で叫んだら、去りました。僕の威圧感にビビって。ぶち殺すぞおたさくがって。死ねえって。ほら、静かになったでしょ。静かになったじゃん。僕がおたさく、死ねおたさくって言ったから。サクに後で見よう。それおたさくの家かってだけじゃん。いや、ほんとだ。すげえ。これ後で見よう。その地方芸パクっただけか、あいつらマジで。もう次来た時本当にもうマジ許さねえからな。もう今日はさ、注意だけで許してやったけどさ、次来たら本当にマジで、アルプスの天然水ぶっかけるからな。今日のおかずにするのってしないよ。お前が僕が注意してあげたのにさ、もうね、次来たら命はないと思えよ。お前ら。お前らというか松本。名前聞いたからな、松本がよ。クソ松本がよ。ギャーギャー騒ぎやがって夜なのによ。松本のくせによ。ノディからってこんばんは。よーってこんばんは。サクの本名言うなって。こいつ親に養われるけど別にいいじゃん別に。何がいけないんだよ。ああ、松本で松本。いや、察してくれってことじゃん。ちょっと爪切っていいですか。やっぱ後でやろう。ノディもサムネ黄色なの。知らねえよ。お前の声が原因で苦情来ねえかなって。僕マミーから苦情が来たから声抑えめにしてるから夜は大丈夫だよ。サクと一緒だな。爪切るだろ誰でも。さてとそろそろ寝ますかね。皆さんもね。お前のマミまだ韓流見てるよ。まだどころかいつも見てる。こいついつも韓流見てんの。家に帰ると東方神起の DVD が流れて、飯食ってても東方神起の DVD が流れて、おばあちゃんが来たら、なんかわけのわかんねえ動画見出して、でおばあちゃん家行っても DVD が流れて、もう韓流地獄ですよ。
動画配信サイト登録させて自分も見れば。あ、いやでもさ、韓流はないでしょ、さすがに。韓流系がある動画配信サイトってあんの？それいいアイデアだけど、結構。サクチャンネルだ、サクチャンネルサクだ。サクチャンネルはさ、もうアホみたいな動画ばっかだろ、ゲームの。飯食うときにスピーカーで、いや違う、飯食うときも、なんか DVD 再生するのテレビで、うるせえんでマジで、それが。だから僕対抗してサウスパーク流してんだけど、そうすると切れるんでうるせえって。何そのくだらねえ、なんか、ブラックジョークのアニメなんて見てないでみたいなさ。お前の韓流もうるせえだろって。どっちもどっちだマジで。お前の母ちゃん怖いなって。怖いですよ。でおばあちゃんもハマってるからさ、韓流に。もう逃げ場なしですよ僕。子供の喧嘩みたい。本当に逃げ場がないんで僕。どこに逃げてもさ、リビングに行くとさ韓流でさ、おばあちゃんち行っても韓流が流れてさ、柵の TS ならなんねえよ。まあ、ただね、まあおばあちゃんは僕のサウスパークの趣味を認めてくれてるから、このアニメ面白いねって言ってるからさ、マミはかたくなに認めようとしない。で韓流のイケメンが出てくるとさ、キャーキャー言ってさ、うるせえんでマジでよ。お世辞じゃないよ。その外注もあるってどうせ外注もするんです。マルシャしませんけど、さすがにさ、僕がさ、外国、アメリカの男の子がかっこいいよって言ったらさ、いや、でもね、ソン・スンホンだかなんだか、なんとかチョンなんとかみたいな変な名前の人は、なんか賞も取ってるし、なんかピアノも弾けるし、歌もうまいし、ダンスもできるし、頭もいいし、イケメンだし、みたいなこと言い出して、でその俳優はさ、賞を取ったり、歌を歌ったり、ピアノ弾けてたり、ダンスうまいのみたいな嫌味なんか言われてさ、ムキーってなってさ、僕も頭にきますよって。僕がせっかくさ、マイケル・スコフィールドをさ推薦してやったのにさ、リアルシャムさんやないかって。頭にきますよあれは。僕のさ、マイケル・スコフィールドそういう顔タイプじゃないみたいなこと言いやがってよマジで。何がそういう顔タイプじゃねえし、ピアノ弾けねえし、ダンスできねえし、曲作れねえ、歌も下手だよ。何言ってんだよお前って。マジで頭にくるわマジで。マイケルホモだろって。マイケルホモだけどさ、心もイケメンって言えよって。どういうこと？こいつらは心もイケメンなんでっていうの。おたさく見せてやれ、失神すっからって。逆の意味で失神するだろうね。何この樹海院って。本当にさ、韓流の何がいいんだかわかんないよ。チョンの何がいいんだよマジで。チョン顔じゃん。挙句の果てにはさ、韓流ドラマも見出したからね、そいつが主役の。何なんだよ。 DVD やさ、僕に Amazon で買わせるしよ。シャムのボンツアイ見せればもっと失神度高まる。いやー、でもマイケルでもダメだったんだから、シャムさんだったらどうなっちゃうんだろうな。マイケルがダメなんだよ、マイケルが。どう思います皆さん。マイケル・スコフィールド知ってます？ところで。女はみんなさ、ああいう顔が好きなのかと思ったけどさ、よっさんはよっさんはもう、マジ、ぶっ倒れるだろ。マイケル、めっちゃかっこいいと思うんだけど、めちゃめちゃイケメンやん、これ。
桃派だからそれ関係ないでしょ。桃派なのは。めちゃめちゃイケメンやん、これ。見たけりゃ見せてやるよ。これがダメなんだよ。これタイプじゃないらしいですよ。で僕めっちゃイケメンだと思うんだけど、これタイプ。柵並べろって。なんだよ、柵なんか太刀打ちできるわけねえだろ、こんなイケメンに。おたさく勝てる要素なしだから。右かっけ、勝てる要素なしなんだよな。は、どう見ても左だろ。もう左の圧勝なんだが。左の圧勝なんだが、こんなの。似たような画像で比較しよう。こういう時は。この目が咲く。この左なんだよな。左のイケメンでしょ、これ絶対。正面のやつ出せよ。絶対左のがイケメンだろ、女の。マイケルかっこよすぎだろ。めっちゃかっこいいよ、マイケル。右が圧勝すぎるじゃねえよ。なんでこんなかっこいいんだろうな、マイケルは。で、なんかマミーが好きなのはどれだっけな。名前がわかんないからな。あ、わかったわかったわかった。これの、お前オタ作の画像いっぱい持ってんなって。それ使うからな、オタ作結構。これの、左から2番目。マミーが好きなの。この左から2番目が好きなの。これどう思いますこれ。全部作じゃねえよ。東方神起だよ、多分。多分ね。作の方がかっこいい。で、これの左に、多分これ東方神起だよね。東方神起だと思うんだけど、でもこれの左の2番目だと思うんだよね。マミーが好きなの。多分ね。わかんないけどね。エグ村の方がかっこいい。ラメなんでこれさ、普通にいない？この左2番目。一般人だろ、マジで。マイケルと比較したらさ、もう、なんか全然違うだろ、こんなの。ラブくんじゃん。確かに、そんな感じだよな。いやー、なんか、どうなのこれが最近の流行りなの？これイケメンなの？これが。絶対マイケルの方がかっこいいと思うんだけど、僕。イケメン度で言えば。ほら。左の方がイケメンでしょ、これ。鼻高いしさ。こイケメンで、坊主だしさ。坊主好きだからさ、僕。坊主かっこいい。こう目もキリッとしてて、耳も、こかっこいいわ。イケメンだ、これは。これがイケメンだよ。これでも整形してんだよ。マイケル作品。真ん中、千原ジュニアじゃんって。確かに、千原ジュニアに、千原ジュニアに似てる。これが東方神起のメンバーで。まあ、大人気 K-POP アイドルの実態だから、これが。まあ、
まあでもこの中で一番イケメンだったら真ん中かな、やっぱり。真ん中が一番イケメン。キングよりイケメンがいます。いやいや、マイケルはキングよりイケメンじゃん。まあ確かに東方神起のメンバーだったら、まあ真ん中が唯一勝てるかなぐらい。他はちょっとキングの方がイケメン説あるよね、確かに。全員一発でノックアウトしそうだよな。作中後ろに策が構えてるから、こう比較してみるか。逆に。これいい勝負だよ。いい勝負だよ、これは。これはさすがに策。キングキングね、こう見ると、こう見るとね、小屋人は策に勝てない。こう見ると、なんか、キングがイケメンに見えてきちゃうから嫌なんだけど、この対決は、どっちが勝つんだ、これは。これ難しいな。目力が違いすぎ。確かに、この目力、樹海並みの目力だからな。確かにこれはサクかな、この対決は。サクの勝ちだな、これは。ノーズシャドウ、ノーズシャドウのパワーも、でもさすがにこれマイケルとサクを比べると、いや、やっぱマイケルは一番かっこいいよね、なんだかんだ言って。マイケル、ずば抜けてる。キングの成人式。何それ。多分、イケメンランキング1位だよね、これ。全世界でも。マイケルどう考えても最下位やろ。えたわしやんって、この坊主がかっこいいんじゃん。坊主が。この坊主がイケメンなんだよ。このたわし具合が最高にかっこいい。まあ、可愛さランキングがね、左テラスハウスに、サクが坊主じゃないでいいかね。サクは坊主にしないのは、坊主にしたら髪が生えてこなくなるからだよ。それが恐れてるんだよ。だからできないんで、ハゲバレるから。まあ、なんだかんだ言ってね。まあなんだかんだ言ってこれに収束するんだよな、すべては。結局ね。結局ね。ああ、やっぱね、男の画像見てもあれだよ。よくなんか思ったけど、こういう髪型が好きなだけなのかもしれない。なんか、似てね髪型。めっちゃ似てんじゃん、これ。ももちゃんって可愛いだろ、普通に。おい、さっきのイケメン画像もっと見せろって。やっぱマイケルだよな。マイケルはだったら、ここに並べるよね。見せてもいい。ここれだとマイケルに惚れてるみたいに。この構図は。サク入れろって。どんだけサク好きなんだよ。ミヤちゃんの乳首。そっち、そっちじゃないどれ
まさかこれのこと言ってるんじゃないだろうな。それ、策に惚れさせろ。いや、面白すぎだろ、これ。これ、オタ作が目力でなんか落としてるみたいじゃん。ももちゃんを。落ちたな。目だけ、何それ。やっぱ惚れるよな。お似合い。ももちゃん惚れとるわ、これは。これ完全に惚れてますよ。もう話さないぞ。惚れてるわ。いいわ。ベタ惚れだよ、これ。こっちはダメ、こっちはダメだよ。ももちゃんは別にいいけど。でも言うてトラブルで一番可愛いのはももちゃんだな。こう見てもやっぱり。それは揺るぎないね。おそらく。いやー、一週間フレンズの藤なんとかなんて主人公あれも可愛いよね。主人公。作の放送を見ながら飲み物飲むとき、やめてくれ、本当に。メアメアさ、赤い子でしょメアちゃんって。ポケモン新作に可愛い女の子出てる？マジで？原作が見ろやって。どれ原作が？これ？ボブリシャス？ボブリシャス見たいの？ボブリシャスの画像あるよ。もトラブル原作カラー？原作ってオタ作みたいだ。不意作やめろって。生主はボブリシャスだよね、確かに。それはわかるよ。なんかこう見てもやっぱりももちゃんのが可愛いよね。これ下ももちゃんでしょ？あっ